やめチャンネル TV 始まるよ。皆さんこんにちは、ヤマチャンネル TV のヤマケンです。本日は何か食べていこうっていうね、久々にそんな動画を撮っていきたいと思います。これね、ちょっと熱いんですけど、俺のイタリアン&フレンチ監修のトリュフソースのビスマルクピザ、あ、違う、ビスマルクピッツァね、になってます。なんか美味しそうだったのでちょっと注文したんですよね。で、サラダがついてて、このスープもついて、こう熱いな。と見て、こうするとほら、ミッキーみたいでしょね。ということで、早速じゃあ食べていこうと思います。今ね、綺麗に手は洗ってきたので、手づかみで大丈夫です。これでもさ、これ崩れるよね、絶対ね。こうなっきでしょ、あ、大丈夫なのかな、これ。でね、何を話しながら食べようかなって思うんですけど、どうしよう、これこぼすかな、これちょっと受け皿代わり食べちゃう、これ先ね。なんか最近暗いニュース多いじゃないですか。なんか明るいニュース話そうかなってね。まずオープニングはね、なんかあります、よかった話あったら教えてくださいね。ないんだよな。あ、そう、6月からちょっとだけね、ヤマチャンネルをリニューアルしようと思ってて、でもね、その話ね、次回のヤマラジでするんですよ。ちょっとね、涼しくなる話と一緒に、その話するので、ね、うん、サラダってなんか、サラダだよね。わけわかんないか。ちょっとまあ、ピザ食べてきます。あ、いいことあった。ね、この間、そっか、誰って言わない方がいいのかな。まあまあ、とりあえず食べながらいただきます。ピザいただきます。あ、すごい、トリュフっていうか、これトリュフソースだよね。の匂いがすごいです。おいしい。あ、美味しい、これ。なんだっけ、あ、ほうほう。じゃあ、ちょっと何とは言わないんですけど、僕、歌動画出してるじゃないですか。歌動画。ね？で、まあ、歌ってから、たまにツイッターとか、あ、今 X か。旧ツイッターね。X とかで、まあ、こういうの歌いましたって出すこともあれば、まあ、今日はゲーム動画ですとか、ね、いろいろ、まあ、宣伝もしてるんですよ、X の方でね。で、まあ、前に歌った中で、一曲、ご本人からコメントが来ました。それがね、すげえ嬉しくて、まさかだってね、ご本人の方、聞いてくれて、コメントくれると思わないじゃないですか。で、これ歌いましたっていう、X の方にね、投稿もしたんですよ、その時は。だ、それにもね、いいねをしてくださって、だ、それはなんかね、もう YouTube やってて、ラップの中でも、ほんとトップ3に入る嬉しさでした。ね、こんなことあるんだと思って。あんまりないですもんね、そういうことって。でもね、なんだろう、 YouTube ドリームというか、まあ、僕じゃないですけど、よくいろんな人の話見てると、 X とかでね、例えばゲーム、まあ、レトロゲームやる方もいれば、最近のゲームからアプリやる方もね、いらっしゃると思うんですけど、で、僕結構ね、やっぱゲーム系のつぶやきしてる話見るのが好きで、結構見てるんですよ。で、ああ、こういうことやってるんだとか、YouTube でこういうことやってますよって言われたら、YouTube 見に行ったりとかね。まあ、コメント残さないことも多いんですけど。ただね、すごいなと思うのは、そのゲームを作った開発者の方、メインの方がなんかコメントくれてたりとか、そういうこともあるので、
これは僕じゃなくてね、レックスにご本人からコメントいただきましたみたいな、なんか感動のツイートしてる人なんかもいらっしゃるんで、ポストがね、だからなんかこういうのすごいなって思って、だからご本人とつながれる可能性があるんですよね。すごい話だと思います。で、あとなかったかな、あ、YouTube やってて嬉しかったな。トップ3で言うと、もうそれがトップ3に入るとしたら、あとの2つはなんだろう、やっぱあの4000人1000時間は嬉しかったです。まあその収益化どうこうっていうよりも、それが達成できたことが、1000人4000時間か、今は500人3000時間かな、ちょっと変わりましたよね。で、あと何だろうな、やっぱ山ちゃんって見る人がいないので、あの、まあ、胸張って言うことじゃないですけど、見る人が少ないので、やっぱ1万再生とか言ってくれるとすげえ嬉しいです。まだ10本ぐらいしかないのかな、うち1万再生って。たまに間違えていくんですよ間違えてってことないかね、皆さんのおかげで。だからまあまあ頑張っていこうと思います。これさ、最初こう言ったのほら、言ったっけ、ミッキーみたいでしょっていう。はい、なんでもないですね。最近さ、言ったこと忘れるっていう、あの謎の病気にかかってるんですけど、皆さん大丈夫っすか、なんかこれ俺だけ。でもね、周りの人もね、話聞いてると、あれ、それさっき聞いたよっていう、あと俺それ先週聞いたよっていう話とか多いので、みんなそんなになってきてんのかなと思うんですけど、なんだろうね、これ老化かな、もしくはあのスマホ使ってるからあの脳を使わなくなってるのかな。スマホが悪いとかっていうんじゃなくて、なんかさ、昔はさ、昔の人って言ったらあれだね、昔はさ、例えば友達ん家の電話番号とか覚えてたじゃん、03のなんたらなんとかって、あのスマホがない時代、携帯電話がない時代って。で、たまにかけるなんか親戚の家とかは電話の横になんかアドレス帳みたいなのあって、なんとかかんとかって名前書いてあって、住所が書いてあって、なんか電話番号書いてあるみたいな。で、それ見てなんか電話したりとか、だからほんと細かい人だとなんかお蕎麦屋さんとかもね、そういうのに書いてあったりとかしたじゃないですか。あの時代ってよく書ける友達の家とか、あと例えばおじいちゃんとかおばあちゃんとかよく書ける人だったら、あとなんか親戚の家で親戚付き合いがね、なんか強い人とかは大体番号覚えてたじゃないですか、10件20件は。ああいうのでなんか自然と頭使ってたのかなって思います。今自分の番号ぐらいだもんね、わかんのね。自分にさ、すごく近しい人の番号でもわかんなかったりするでしょ。なんだろうね、あれ。例えば自分の恋人だったり、自分の奥さんとか旦那さん、あと親、兄弟、あと子供とかね。いざあのもしスマホなくしちゃって、公衆電話でかけてくださいって言われたら、何人かけられますかって話になるよね。5人かけれる人いないんじゃないかな。山県誰もかけられないですよ、ちなみに。何の番号わかるかな、会社の代表番号もわかんないわ自分の携帯はわかりますよ、ああ言っちゃあれか、いや言っちゃあれだからあれですけど、自分のはさ、なんかほら書いたりするじゃない、あの書類とか
だからまあなんとなく覚えましたけど、なんだろう、だから記憶力みたいな、その脳の中の記憶の部分が縮小してってんのかな、そのようなないのかな、どうなってんでしょうね、脳のメカニズム。うん、だんだん食べ飽きてくるっていう。2人で食べるんじゃないこれ普通ね。だからね、あ、そう、あれ、これも話したかな、編集見直されたか分かんないんですけど、マリオやってるんですよ、スーパーマリオ。すげえムカつくの、マリオ。何なんだろうね、あれ。見ました前回の。無理じゃん、あんなのっていう。もうね、やっていくたんびに、どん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 口が悪くなってくるっていうね。でさ、普通に歩いてんだよ。ダッシュじゃなくて、普通にこうやって歩いてんのに、ここに、ポンって急に、カメックがポンと出てくるから、わ、当たるじゃん、絶対。てるってるってるじゃん。ね。やかましいわっていう。あれがね、延々あれ繰り返されて、何なんだろうこれっていう、もうね、どうしていいか分かんなくなりましたよ。でもまあまあ、今まではあのスーパーヘタプレイっていう形で、そのまあクリア、当然ね、クリア目指すんだけど、まあまあゲームオーバーになったらやめましょうっていう、下手だから、そういう内容だったんですよ。ただこの間から始めたのは、もう心が折れるかクリアするまでやり続けるっていう、なんでそんなことしちゃったんだろうって自分でも思ってますけど、あれがね、ほんときつい。だって何があったかな、ハメの恩返しやってね、まずね。でその前に魔境伝説だ、 PC エンジンの、あれもすっげえ難しくて、最後の方のボスとか、あ、これお茶ね、ウーロン茶映んない、とんでもない話になってたんだけど、あの最後の方だよね、なんか迷路みたいになってて、ゴールが2択が連発しててさ、すっげえ苦労してやり直してやり直してやり直してやっと行ったのに、なんか二択間違えて元に戻るみたいな。ね、あれもイラッとしましたけど。で、亀の伝説ね。あんだけ苦労して先進んで、あの、わけわかんない踊りを見せられるっていう。本当に、ドイツですよ、こんなの。ね。で、だから今は、まあ、なんていうのかな。その定番中の定番、みんなが楽しんで笑顔になったソフトをやろうと思って、まあ、スーパーマリオワールドを始めたわけですよ。ね。ただ、あのざまっていうね。すげえ悲しかった。何なんだろうね。でもまあ、だからその、心が折れるにしてもさ、早すぎるじゃん、あんなところで。あれまだ面で言ったら3面とかでしょ？ねえ、なんかクッパ城でどうしてもクリアできないとかでギブアップだったらまだカッコつくんだけど、3面でギブアップってなんでやんねんって話になるよね。だからまあ前回ボロボロにされてかなりイライラしてましたけどね。続きやります、次回また。もうね、意地でクリアしていこうと思います。うん、美味しかった、美味しかったけど、これなんだろう、量的に一人だと大変かなっていうね、量でした。さあ、スープいただいて、あ、でね、たまにリクエストもらうんですけど、できるゲームとできないゲームがあるんです、ヤマケン。
まあ、持ってはいるんだけど、持ってな、まあ、もちろん持ってないのもありますよ。例えばロックマンとかもうね、買いましたっていう紹介動画も出してますし、ロックマンやってとかって言われるんで、ロックマンね、だいぶ苦手なんですよ。で、あんだ、例えばさ、一面でさ、6時間とかプレイしたらもう見たくないじゃない。ね。そんなレベルなので、まあ、ちょっと練習してできるようになったら、まあ、やりますけど、まあでもよかったら、まあ、全然そのリクエストはください。あの、コメント欄でもいいですし、DM もね、結構気軽にくれる方、送ってくださってるので、全然、これやってとか、あれやってとか、あと、あの、プロレスね、こんな試合が見たいとか、プロレスは猪木さん、馬場さんの時代から、まあ、三重士、闘魂三重士初代のね、あとは四天王、前日の四天王ぐらいまでの選手になるので、でもちろんいる選手、いない選手あるので、あの、必ずできるとは限らないですけど、まあ、なんかあればご連絡をください。はい、ということで今日はまだある？ちょっとあった。はい、俺のフレンチ&イタリアン監修トリュフソースのビスマルクピザ、ビスマルクピッツァね、食べました。はい、じゃあまた次回、まあ、食べる動画ね、久々だったんですけど、まあまあまあ山ラジ代わりというかね、まあまあ山ラジ次回ありますけど、まあなんか機会があったら撮っていこうと思います。はい、ということで、じゃああとね、マリオとか頑張ってやっていきますので、よかったらチャンネル登録、高評価ボタンよろしくお願いします。今回はありがとうございました。今日は少しだけ疲れる日だったな、明日はいいことがあるといいな、今日のキラキラは今日のうち消えた、明日のキラキラは明日探そう、なんとなくのんびり、なんとなく楽しい、山さんねるきり、また見てね。